皆さん、こんにちは。忙しさにかまけて、投稿ができておりませんでした。申し訳ございません。で、リクエストの B29 じゃなさそうだが、どうしたことなんだ？そちらは、並行して作業を進めていますので、今しばらくお待ち願います。そして、今回は、前から作ってみたいと思っていた、服用機になります。ロイヤル、エアクラフト、ファクトリー、ブリティッシュ、SE5 だな。第一次対戦機の機体です。キットの中身です。部品の数は少ないかな。機体が小規模だからでしょうか。雑然とした感じだな。四角いランナーがないと、そうですね。デカールは、シミが目立ちます。嫌な予感が漂っているな。ただ、シミなだけでボロボロって感はないです。使う前の確認が必要だな。ここら辺の文字など使えば、デカールが完全に腐っているかどうか試験できますね。コルセア以来、腐ったデカールはないけどな。それでは、機体内部から始めましょう。いつもは灰色を塗ってるが、今回はウッドブラウンか。木製の機体だからですね。こいつは、シートか。造形がかなり単純化されているのか、当時は、本当にこの形だったか、とにかく、艶消し黒で塗装です。パイロットは、腹に風穴が開いてましたので、パテ埋めしています。飛行服の色は、カーキグリーンだな。各種装備を塗装しました。きちんと塗っても大半見えなくなる部分だ。報われる日は、きっと来るに違いないです。そして、仕上げは襟のモフモフです。ウッドブラウンだな。他に操縦桿や、ケーキ板などの塗り分けを行えば、コックピット内部の塗装は完了です。やはり、シンプルだな。そうですね、とてもシンプルです。それじゃあ、早速貼り合わせだな。部品を組み合わせると、こんな感じです。まあ、苦もないな。いやいや、とんでもない。ケーキ板とパイロットの足が干渉しまくりだったので、削ったりが大変でした。そして、次は、エンジン周りです。機種の内側をアイアンで塗装だな。次に、エンジン本体です。ある程度組み付けた後で、アイアンで塗装だな。結構デコボコしてるんで、大きさの割に苦労します。エンジンを機種に搭載して、カバーを取り付けます。ここもまた、部品と部品の干渉とか、バランスが微妙なんだよな。パネルの間も隙間が空きすぎてます。パテ埋めしてみた結果です。結構時間がかかったな。両つべで動画見ながらなら時間を忘れられます。変なところ削ったりしなければいいがな。主翼は、差し込むだけのシンプル構造です。取り付け角度が微妙に合わせづらいな。上側の翼の角度を参考にしながら調整用ですね。水平尾翼は、後ろから差し込むタイプです。これまた、角度の調整が必要だったな。はい、溝の角度を変えるため切ったり削ったりです。今回は、キットはシンプルですが、結構、切ったり削ったり、埋めたりが発生します。古いモデルだからかな。そうかもしれないですね。そして、トツモールドの修復です。テープを貼って、サーフェイサーを持っての修復だな。気持ち厚めに盛るのがポイントでしょうか。あまり盛りすぎると微妙になるけどな。その時も最悪やり直しは効きますけど、シンナーで洗い落とせるからな。ボルトかリベットの表現の修復に、テープとサーフェイサーを使ってみましたが、これは、あまりうまくいきません。結局、伸ばしランナーをスライスしたものを、貼り付けることになったな。本体塗装の前に説明書の絵柄を見たら、箱絵のデザインと違うことが分かりました。デカールも箱絵のものとは違うしな。機種の朱色部分と、白の縁取りをどうしようか悩んでいたんですが、不要になりました。まあ、ラッキーじゃないか。あれこれと考えて悩まされていた時間を、返してほしいところです。先に全情報を確認するべきだな。さて、機体の塗装を始めたいと思います。機体上面は、オリーブドラブだな。いつも通りの5倍希釈で、重ね塗りを施します。機体の仮面は、単で塗装していきます。こっちも同じ希釈率だな。広い面を塗る際の基本です。一度目の塗装の結果です。当然ながらまだまだだな。パテ埋めしたところなんかは、透けて見えているしな。仮面も同じような状態ですね。続けて塗り重ねだな。今回の機体は、それほど大きくないから、塗装の難易度的には、それほどでもないな。翼のデコボコに気をつけるくらいですね。とは言っても、
適度な凹凸は、逆にアシストになるだろう。確かに、凹凸を区切りとみなして、筆を一旦休めることができますからね。2ストロークくらい塗って、筆に塗料を補給しての繰り返しだな。2回目の結果です。キットの下地が緑だから、オリーブドラブの発色に問題はないな。パテ埋めの部分が良い指標にもなってます。この部分が目立たなくなるのが、塗装完了の合図ってことだな。このオリーブドラブの艶消しは、なかなか良い感じです。元々のオリーブドラブに 20% くらい、フラットベースを混ぜたんだったか。はい、そんな感じです。仮面のタンも同じです。フラットベース 20% 増しですね。こっちも落ち着いた良い感じが出つつあるな。色によっては、なかなかうまくいかないものもある気がします。割合を間違えただけじゃないか。そうですかね。3回目の結果です。オリーブドラブ側は、パテの色もだいぶ隠れてきました。もう一息ってところだな。タンの方は、まだ緑っぽい箇所が多くあります。お世辞にもムラが消えたとは言えないな。色的には、仕方がないですね。4回目に行ってみよう。エンジンがボディから突き出ている部分は注意だな。アイアン部分にオリーブドラブがついてしまうと、修正しなければならなくなりますからね。後で小さな筆で攻めた方が賢明かもな。でもついつい欲が出て、失敗したりするんです。そういう意味では翼の付け根部分も同じだな。こっちは、直接接合されてる部分ですから、もっと難しいですね。素直に面相筆とかを後で活用した方が良さそうです。4回目の結果です。オリーブドラブは、ほぼ完了した感じだな。さすが隠蔽力の高い色は違います。機体の下側は、ちょっと思ったんだが、胴体の下って、この色で良かったのか。はい、4回も塗った後なんですが、とても違和感を感じていたところです。実は、ここってオリーブドラブなんじゃないか。調べたら、そうだったみたいです。ということで、胴体仮面のタンをすべて洗い落として、オリーブドラブで再塗装しました。恐ろしく2度手間、3度手間だったな。情報をきちんと収集してから手がけないからだな。反省です。しかし、デカールを貼った後とかでなくてよかったです。部品を組み付け終わった後なんかだったら、それこそ地獄だったかもしれないな。やれないことはないですけど、恐ろしくて想像したくもないですね。これで機体仮面のタンは、面積が狭まりました。仮面は、1回塗るのに6、7分ってところだったのが、4分ちょっとに短縮になったもんな。オリーブドラブとのトータルは、変わらないですけどね。5回目の結果です。オリーブドラブは、ここで正真正銘完了です。5回なら最近の傾向で言うと優秀な色だな。タンの方は、まだまだ努力が必要だな。隠蔽力が比較的弱い色ですから、繰り返し塗り重ねないといけないです。まあ、最悪の弱さではないけどな。6回目の塗装です。塗面が薄くなっている部分をうまくカバーするよう、塗り重ねを図ります。間違っても前の塗面の破壊はしないようにな。それは、振り出しに戻るレベルの行為ですからね。6回目の塗装の結果です。かなりムラが消えたように見えるが、今一歩というところだな。最近の塗装回数の傾向からすると、8回塗装くらいが普通にありますから、まだ、ことさら多いという状態ではないですね。10回を超え出すと、ちょっと考えさせられる回数になるよな。8回も10回も、そう変わらないですけどね。7回目の塗装が完了しました。だいぶ良さそうな感じだけどな。はい、ただ、まだ、もうちょっとと感じます。しかし、このタンの占める領域が少ないから、まだ助かるな。1回の塗装に30分とか40分かかるレベルだと、さすがに、疲弊してくるからな。8回目です。気持ちの良いタンになってきました。言葉の意味はよくわからないが、なんとなく言いたいことはわかるな。これが、正真正銘、最後の塗装です。色の間違いなんかもあったが、なんとか無事に塗装を終えられそうだな。筆塗り塗装の神様に感謝です。9回目の塗装の結果です。これなら、問題のない塗面と言えるな。実のところ、もっと手こずるかと思ったんですが、思いのほかうまくいきました。胴体部分との境の部分は、別途、微修正だな。あとは、細かな部分のケアを行いたいと思います。
こういう深いモールドは、平筆では行き渡らないからな。後で墨入れはするんですが、地のプラスチックが残らないようにケアします。あとは、翼の付け根の修正です。胴の方にはみ出したり、その逆もまたしかりだからな。そして、コックピットのヘリを塗り分けます。レッドブラウンだな。実物の写真を見ると、革張りっぽいね。ひとまず本体の塗装は完了したので、デカールを貼り付けていきましょう。ただ、最初にデカールの状態の確認だ。台紙から外した瞬間に、崩れたりしなければ OK です。この状態なら問題なさそうだ。むしろしっかりしてると言ってもいいです。それでは、主翼の国籍マークから手をつけていきましょう。今回のデカールは、余白が大きめだから、きちんと切り取っていった方が良さそうだ。厚みも結構あるんですよね。あらかじめマークセッターを塗っておいて、デカールを翼の上に置いていきます。綿棒で主翼の凹凸にフィットさせましょう。特に前縁の部分は、凹凸が激しいから、マークソフターで柔らかくしてやらないと厳しいな。しつこく押し付けた結果、うまくフィットしてくれたと思います。デカールが肉厚だったこともあって、ある程度安心して作業できるな。胴体の側面のマークは、3つの図柄が一続きになってますが、切り離していきたいと思います。余白除去のためだな。機体の部分には、ジグザグにラインが走っているので、これまた、フィットさせるのに一苦労です。この丈夫なデカールじゃなければ、破れてるレベルだ。垂直尾翼のデカールは、部品全体を覆う形になってくる。こういうタイプのが、簡単そうで難しいんです。難しいというか、単に苦手なだけだろう。くっついたと思って油断していると、全然くっついていないんです。くれぐれも慎重にやってくれ。デカールの貼り付けが終わりましたので、比較的深いモールドへ墨入れします。タミヤの墨入れ塗料の出番だな。仮面の方のモールド絵は、灰色を使います。コントラストを少し抑えたいからね。最後に少しだけ汚してあげたいと思います。翼の前縁から後ろに向けて、薄く伸ばしながら、余分なものを拭き取ってあげます。うまく雰囲気が出るようにしたいところだな。機体仮面にも同じ工程を繰り返します。こっちは明るい色だから、より強めに拭き取らないといけないかもな。グレーを使えばよかったかもです。本体の処置が、あらかた終わりましたので、各種パーツの塗装を進めます。コックピットもそうだったが、比較的、数は少なめだな。上側の翼を支える支柱です。これは、仮面の色と同じタンで塗装だな。小さな部品なので、それほど苦労はないです。塗装は楽なんだけどな、塗装は。そして、こちらが、車輪を支える支柱です。2本が一体になって、V の字になってるな。穴の部分に車輪の軸が入る構造ですね。地上の要員が牽引する台車のフレームです。安心安全のオリーブドラブだな。機銃の類は、アイアンで塗装です。あえて磨かないアイアンが、ちょうど良い感じ。エンジンの排気管も同じくアイアンです。ジェット機なんかでは、あまりお目にかからない種類の部品だな。プロペラは、全体をレッドブラウンで塗装だ。ちょっと大きめの部品ですが、平筆で4回ほど塗り重ねれば完了です。車輪については、ホイールをオリーブドラブで塗った後、タイヤブラックで塗り分けします。境目のモールドが浅めだから、はみ出しに気をつけないとな。境目を紙筆で塗り分けたら、塗りつぶしについては、大きめの面相筆で行います。調子に乗ってはみ出したらダメだけどな。手元が狂うととんでもないことになります。最後に地上の人を塗っていきます。まずは、制服だな。パイロットと同じカーキグリーンで塗装です。背中を埋めたんだな。彼の場合は、背中に風穴が開いてました。顔の色は、いつもは淡ですけど、ちょっと思考を変えて、ちょっと白っぽいセールカラーにしてみました。そして、髪の毛の色も薄めだな。ウッドブラウンで塗装です。ちょっと顔色は、白っぽすぎるかな。データ少佐みたいだぞ。そこまで白くはないですよ。部品の塗装が完了しました。いや、やっぱり、顔色が白いぞ。ただの照明の具合によるものです。そんなことより、次は組み付けの工程です。うまく翼が取り付けられるかが、今から心配だ。車輪については、あらかじめ組み立てて、胴体に差し込みます。
もう片側がブラブラしてるぞ。片方ずつ順に接着していけば OK です。排気管と機銃、そして、風防を取り付けました。部品を付け出すと、ある意味当たり前だが、だんだんと見栄えが良くなってくるな。翼の取り付けは、先に支柱を取り付けて、上の翼を取り付ければ、いけるかな。そうは、問屋がうまく下ろしてくれないようです。すべての支柱の角度を同時に調整して、しっかりくっつけるのは至難なようです。アプローチの方法を変えました。まず、胴体の支柱をしっかり接着して、翼を確実に固定し、翼端側の支柱を挟み込んでいきます。一本一本、長さを調整しないとはまらないな。8本同時に、うまくできないはずです。そして、最後にプロペラを取り付ければ、全工程完了となります。王立航空交渉、ブリティッシュ SE5 完成です。B29 の作成と並行して、程よいものを選択したつもりだったのですが、切削だとかに思いのほか時間がかかりました。組み付けとかも強敵だったしな。前側から撮影すると、パイロットなどが翼に隠れて、薄味な感じになります。斜め上という角度も影響してるよな。かなり苦労して取り付けた翼は、非常にしっかり接着される結果になりました。見た目以上にしっかりしているよな。裏側はこんな感じです。端の塗装がうまくできたので、非常に満足しています。塗り間違いに気づいた時は、どうなるかと思ったぞ。機種のあたりは切削に時間がかかったな。モールドの修復なども考えさせられました。そして、デカールです。やたらとデコボコしたところに、貼り付けることになったな。本当に、いろんな課題を突きつけられるキットでした。さて、いつもとは趣を変えて取り組んだ、ブリティッシュ SE5 いかがでしたでしょうか。今後とも少し毛色の違うものに手を出していきたいと思っています。また、リクエストの B29 は、並行して作成していきますので、また、次回もよろしくお願いします。長い時間のご視聴ありがとうございました。